にこの空間を楽しんでいただければと思います。Bless you! ということで、クロスが止まらない第31回、もう明日はひな祭りですねということで、ここもひな祭りっぽい感じになってますよ。これだけじゃなくていろいろ用意していただいてありがとうございます。ありがたい。すごいね。もうマイクも桜咲いてるしね。本当だ。花粉も飛んでいる。花粉が今飛んでいた。すごい。今のくしゃみってマジなの？マジのくしゃみ。選択中と翔平はそのまんまメガネがあったの。っていうか中語なのか中語なのかはっきりさせよう。読めないんですかあれ。でも中語だったらチでしょ。ではまずこのミッションを皆さん向こうからやってください。そうです。僕の方は何があってもカメラは止めませんからね。おお、カメラを止めるな。移動道具全部いった。そういうことで、僕はカメラだけ固定したままちょっとだるまさんが殺したと。ゾンビになってもくしゃみは出るね、やっぱね。